なんかいいですね、茶畑がバーッと広がってる感じで。右に降りてみますか。お、海が見えるのかな。ちょっと霞んでてよくわからないですけど、海が見えますね。ちょっとおじさんトイレ行きたい。ああ、なんかちょっといい雰囲気ですね。いい雰囲気じゃないですか。なんか写真も撮っときますか。トイレ行きたい。足がつる、なんか足が痛い。だいぶ町の方にもう降りてきちゃったね。向こう右の方は御前崎とかの方なのかな。なので、そっち行っちゃったら困るので、この信号を左行きますか。伊豆半島がね見えてきたんですよね。見えてるから近いってわけじゃないですけど、まあそんな離れてないはずですけどね、距離的には。ちょっとよくわかんないですけど、まあこれを左に行ってみましょう。ルマースの方まで行ってみましょうか。方向行くなったらそっちですな。あ、どこトイレないからトイレ
もうトイレを探してんだけど。左足のこのね、時々なっちゃうんですよね。あの足のなんて言うんだろう、付け根の外側っていうの説明できないけど、うん、つるように痛くなるんですよね。自分でどこ走ってるのかよく分かってないんですけどね。もうだいぶ降りてきましたね。よしよしよし、何がよしよしだか分かんないけど、お、なんかこんなとこに線路が、踏切、これは何線ですか？単線の踏切があるんですけど、これこっち行けんの？これ川沿い行っていいの？これ来ちゃったけど、あ、いたぞ、手はいいみたいだけど、ん？そこでまた道に出るんだ。ん？コーヒーの匂いがする。焙煎してる。焙煎工場がどこにあるんだね。これは左かな。すごいコーヒーの匂い。コンビニがあった。コンビニに売りません。今ね、まああるあるなんですけど、カメラのねスイッチを入れ忘れてですね、一人で一生懸命喋ってましたね。この先福音現象につき車両通行できませんって書いてある。できません。あ、っていうか道ねえじゃん。よいしょ、通行できませんよ。お、忘れ物の店って書いてある。宮下商店さん、なんだろう、すごい気にならない、これ忘れ物の店ってなんですかね。なんだろう、忘れ物の店、忘れ物を売ってんの、どういうこと。不思議、 なんだろうね、何売ってんでしょうね。どうなんでしょうね、お店とかやってるんだろうか。やってるっぽいっすね。バイクを止めるとこはどこかな。前はなんかその辺に止められたんですけどね。新鮮、
久しぶりに刺す予定さんに行きました。まああのこの裏の方にね、西尾っていうね、やっぱ有名な定食屋さんがあるんですけど、目の前だったんで刺す予定さんに行きました。ちょっと右回っておこうかな。地魚丼、まあいわゆるここ地魚海鮮丼みたいなやつですね。ほんで、カニ汁付き、カニ汁別にいらなかったんですけど、なんか来ちゃったんでまあいいかと思って、もう美味しかったですねやっぱり、ね。ちょっと今一方通行だったんで入れなかったんですけどね、もう一遍通ろうかな。あの今日はもうちょっと腹いっぱいなんで食わないですけどね。ここのね、西尾はこの右側ですね。この辺だ、ここのね、あれ卵焼きの店がなくなってる。あーこれこれこれ、あやってないですね、木村屋さん。ここの卵焼きがねうまいんですよ。でっかいねやつもあるんですけど、なんかハーフサイズかなんかに切ってくれてね、でそれなんか割り箸かなんかに刺してね、こう歩きながら、あのなんていうの、アイスキャンデーみたいにしてね歩きながら食えるっていうね。甘くないです。あのよくねお寿司屋さんなんかの卵来てね、あの特に江戸前はそうなのかな、あのかなり甘いんですけどね、そういうんではなくてちょっとこう出汁が効いたようなね感じの卵焼きで美味しいですよ。どうするかな、もう3時半なんでね、もう帰ろうかな箱で上がって帰るかな。今日はね、結果的にですね、そこそこの遠回りをしてうろうろしながら沼津港を刺す予定に飯を食いに行った、そういう回でよろしいですか。よろしいでしょうか。まあ、そんなわけでね、またこんなうろつき動画を見ていただければ嬉しいです。